どうかな。はい。失礼しました。見えます？演奏しますミルカ・ミルカと申します。ですね、クリスマスにちなんでいい曲をさらにオープニングでやろうと思ってます。ちょっとボロボロになっちゃいましたけど、次の曲からはバッチリです。次はですね、ちょっと陽気な音楽になりますけれど、テスタ・アイマルという曲を演奏させていただきます。楽器の持ち替えとかね、ちょっとありますんで、陽気な音楽ですから、皆様、手拍子とかその辺もね、ぜひよろしくお願いいたします。それでは演奏させていただきます、フェスタ・アイマラという曲です。お願いします。
ありがとうございました。ちょっとね、陽気な曲をね、まずやらせていただきました。皆さん見慣れない楽器がたくさんね、あるかと思うんですけれど、順繰りまた、後ほどね、解説させていただきます。こんな楽器もあります。アルマジロを使ってます。マトラカっていうんですね。中にギアが入ってて、リズム楽器ですね。また後でご紹介していいかな。オルクローレと言いますとね、皆さん一番知ってる曲がですね、多分コンドルは飛んでいくという曲だと思うんですけど、その曲をですね、次に演奏させていただきます。入り口で立ってる方はどうぞ奥の方、中の方まだね空いてますよ。椅子どうぞ入ってください。近くでぜひぜひ演奏をね聴いていただきたいと思いますので、どうぞ奥の方、じゃ中の方ですね、来てください。大丈夫ですか？立ってると疲れてますよ。
簡単に楽器のね、先ほど説明しましたけど、続けて、次ケーナという楽器ですが、はい。ケーナですね、皆さんご存知の南米は行ったらこれ、ケーナと、こういう普通のやつと、ちょっと斜めのやつとか、いろいろ長さがあります。こういう伸ばしたから、こんな重くなる。ケーナです。それではね、サンポーニャというのが一番向こうの楽器ですね。はい。こちらケーナと並んで南米の曲によく使う笛の一種ですね。これも笛なんですね。サンポーニャです。ちょっと風のようなね、いい音がしますね。それもやっぱ長さに合わせていろいろ、あと短いやつともっと長いやつとあります。サンポーニャです。はい、それでは続きまして、リャッキー・ルナという曲ですけれど、もともとボリビアの曲なんですけれど、日本人のですね、感性というか、近世にこうピカッと光るような素晴らしいメロディーですね、ちょっと悲しげな曲ですけれど、リャッキー・ルナという日本語がですね、日本語に直しますと、悲しい人、ティービーです。ちょっとね、もともと物語がありまして、寂しい曲なんですけれど、こういうところでもね、演奏してちょっと合うかなと思いますので、演奏させていただきます。リャッキー・ルナという曲です。
なんか日本人の心にこう響いてくるような素晴らしいメロディーじゃなかったかなと思います。それではまたちょっと楽器の紹介一つさせていただきます。太鼓ですね、打楽器系がいろいろとね、ボリビアとか南米の方はね、日本とちょっと違いまして、華やかな楽器ありますので、紹介失礼します。はい、それではですね、私が今弾いていただきますのが華やかな音楽でいただいたんですが、まずですね、これです。どうぞ、前の方は来ました。本当にですね、普通のヤギとか牛の皮が入っています。リアマーというですね、アンデス地方独特の動物の皮を使うと、貼る場合もありますけれども、ボンボンという音がするボンボンと言います。で、どれも飛んでいくとかですね、音楽には欠かせない味のある具合のある音を出す、それがボンボンです。続いて紹介しますこれですね、何だろうと思いますか、木のアイララがあったりおっしゃる方多いんですが、前の方ちょっとご覧になってこれ実はヤギの爪です。捕まえて爪を剥ぐわけではありません。爪を集めて、白焼きさんのと黒焼きさんの発表をしてチャッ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 残りチャッチャッとはい、ですから、チャフチャフ、爪ですね。じゃあ次の曲はちょっと陽気な曲ですから、皆さんそれ持ったまんま一緒にね、ぜひぜひ参加してください。マリポーサ、蝶々という曲なんですけれど、小学校とか中学校の音楽の教科書にですね、出ていましたんで、割と知ってる方いらっしゃるかと思うんですけれど、ここですね、皆さんと一緒に曲を作っていきたいと思うんですけれど、手拍子とですね、足拍子、これを途中で皆さんにね、応用しちゃいますからね、ぜひお手伝いください。よろしくお願いいたします。それでは蝶々マリポーサ演奏させていただきます。これ
とは本当にね、皆さんと共に作り上げた一曲ではないかなと思います。本当にありがとうございます。なんか外はそろそろイルミネーションが綺麗で、どっちいいの掲げてるお客さんいますね。あと10分、15分で、こちらとりあえずね、第1ステージ終わりますので、よろしければ最後まで聴いていってください。お願いします。それでは続きまして、楽器の紹介ですね。もう一回ちょっとチャランコという楽器、皆さん見てて、あれと思いました。どうぞ。昔ですね、最後の一番初めにですね、こういう音から始まって、この音はっていうふうに思った方いらっしゃると思います。その楽器を弾いてるのは、チャランゴという楽器です。アンデス地方特有の楽器です。昔、スケンジーがなんでアンデス地方にギターを運んできた楽器ですね。それを見た40人の人たちが、自分たちにも作れないかと言ってですね、ちょうどその時にそこら辺を歩いていたさっきのアルマジロですね。これを見てですね、何かに使えそうだな。捕まえてきて、これをこの甲羅のところにつけて、表面側にして作ったのが、昔のアルマジロのチャランゴという、今は木のような形になってですね、ここに彫刻などを彫って、民芸的な感じの作品なんですけども、非常にこういう書き流しという素敵な公務員の楽器で、このトルコールには欠かせないチャランコ。はい、皆さん一番こうパッと見て分かる楽器、これギターですね。これも本当に安いのから高いのまでありますけれど、僕の持ってるやつはちょうど、ベンツが1台、おもちゃのやつが買えるぐらいで安いやつですね。高いのはね、何百万もありますけれど、つまらない冗談ですいません。それでは続きまして、エンクエントロスという曲で、日本語に直しますと、出会いという曲ですね。出会いというのは、皆さん、今年もうそろそろ終わりますけれど、いいことありました？あった人、拍手！素晴らしい出会いがあってますね。話別れるよりもね、素晴らしい出会いがたくさんあったのがね、そうですけれども。それでは、出会いという曲、エンクエントロス演奏させていただきます。
出会いというエクス登録ですね。これまたさらにね、皆さんも素晴らしい縁がね、近づいてくるんじゃないかなと思います。ありがとうございました。それではですね、また次はちょっと歌物でいきたいと思います。中女の花咲く頃という曲で素晴らしい名解説がここであります。中女というのはですね、アンデス地方で有の料理なんですけど、じゃがいもの干したもの、干しじゃがいもみたいな感じですね。戻してスープなんかに入れて、非常に美味しい、保存食になるものなんですけども、中女の花咲く頃というのは、その花咲く頃という題名なんですけど、これ実は恋の歌で、恋といっても楽しい歌なので、好きな女の人が女の人と別れて、また中女の花があると一緒になろうというわけです。でも先ほどご説明した通り、干しじゃがいもの中女の花というのは決して咲くことはありません。というですね、ちょっと寂しい例失礼の上なんですけども、これ以上感じて陽気に歌い上げるということです。それでは、ワントプロレス会中女の花。No digas que has olvidado la
わりましたけれど、衣装の紹介をするのを忘れました。中央にいる素晴らしい素敵な綺麗な背の高くて顔が小さい女性が着てるこの服、さてどこの地方か皆さん知ってる方いらっしゃいますか？まあ南米の方かなと思うんですけど、どうぞ自分で紹介してください。今年地方の衣装になります。ボリビアの今年の国の衣装になります。今年で国のすみません、よく分かってない。ボリビアっていう国のポトシ地方っていうところ、ポトシ県かなのちょっと北の方、北ポトシ地方の衣装ということです。素晴らしくね、似合ってるんじゃないかなと思いますね。普段この仕事、服着て仕事してるそうですから、慣れるように。そんなことないですか？現地の人はこれ着て生活してるんですよね。なので、山の上の民族衣装なので、暑いです。正直言って暑いです。暖かいです。はい、そんな方ですね。それでは続きまして、はい、カジャルパルというですね、これもまた日本人の心にこうちょっとねいいかなって入れるようなちょっと優しいゆっくりした曲ですけれど、最後は盛り上げていきますけど、同じようなメロディーが淡々と続く、何回も繰り返し続くようなこういう曲っていうのはもう南米の方ですね。すごくたくさん多いんですよ。この辺を皆さんちょっとかみしめながら聴いていただければなと思います。カジャルパルという曲を演奏させていただきます。日本語で言うとですね、祭りの終わりっていうような感じで、別れというような感じの曲です。祭りがどうして終わっていくんだなっていう、そういう雰囲気、寂しさ、郷愁みたいな、そういうようなのをメロディーに乗せています。「
1部最後の曲になりまして、花祭りという曲を演奏させていただきます。この曲結構ね、皆さん知ってる方、拍手メロディーとですね、多分差し上げがね、これは聞いたことあるぞと、結構日本でもね、流行ってる曲。